キャプテンとしてもそうですが、一人の選手として、本当に辛い時に応えてくれたお仲間に感謝したいと思います。いろいろたくさんの噂は上がれてますが、小倉選手は何一つも分かっていません。本気で優勝を狙うのであれば、こんなバラバラな状況になってはいけないと思います。それは選手もそうですし、スポンサーの方もそうですし、フロントもそうですし、一人一人のサポーターも一人一人にその優勝するっていう気持ちがなきゃ優勝できないと思います。一人一人に責任があると思います。その一人一人が何ができるかっていうのを考えて、また優勝できるチームをみんなで作っていきたいと思います。最後になりますが、今日のようなビハインドの中でも温かくサポートをしていただき、俺らが必ず逆転できることを信じて応援してくれた皆さんに